皆さんどうもこんばんは、こんにちはの人もおはようございますの人もいますかね。前回セカンドインパクトの喋、りながら実況してみるっていうのをアップした時にですね、コメントに前作ないのっていうのがあったので、ありますよとということでちょっとやってみたいなと思います。仕様とかが横のシューティングになっただけで、あとはそのアイテムとかあまり変化がないので、今回はまあ普通にダラダラと喋りながら本当に解説せずにやっちゃおうかなと思います。キャラはもう自動的にルイズしかいないのでこのまま始まります。若干違うところはため打ちのショットができるところですね。パロデュースを知ってる人は多分わかると思うんですけども、こんなのが出ますと、あとはボムがちょっと違うかな、こんぐらいで、あとは変化ありません。なのでまあダラダラと本当に出てますので、ちょっと聞き苦しい点あるかと思うんですけども、まあ最後までお付き合いいただけたらなと思います。これがボムアイテムですね。セカンドインパクトはなんかツンとか出るとかいろいろありましたけど、で、これがボムですね。この時時期は無敵じゃないので普通に突っ込んだら死んじゃいますね。そんなもんかな。で、黄色は使えないので、華麗にスルーです。はいはい、さよならさよなら。はい、まあ本当に特に喋るネタというかあまりないので、まあ、前回のちょっといただいたコメントにちょっとお答えしていこうかなと思うんですけども、まず1個目が、シューターさんですかっていうのがあったんですけども、まあ、そうですね、シューターです。最近はビートマニアというものにハマってしまいまして、ちょっとあまりシューティングおろそかにしてて、あまりちょっとやってないんですけどね。あとまあ最近のちょっとシューティングゲームでちょっとあんまりちょっと なんか合わないというか、そういうのもあってですね、ちょっとまあ最近は本当にビートマニアかマジックアカデミーかみたいな感じで応募してますね。一ボスです。宝箱の形をしたボスなんですけども、分身して、身を隠しやがります。でくるくる回って止まった時に攻撃を与えると、で当たりを何回か、ショットを当てていると、本体だった場合当たりっていうのが出るんですけども、これを3回出せば、一ボスは終わりです。さて、あとはそうですね、喋りながらよくまあゲームできますねみたいなのがあったんですけども、僕はこれ完全に慣れだと思いますね。良くも悪くもホームのゲームセンターはよく喋ってよく笑ってよく罵声を飛ばす方がいらっしゃるので、まあその方に、感化されたというか、まあそういうのもあってですね、気がついたら僕もずっと喋りながらシューティングずっとやってましたね。ちょっと途中なんで、一面クリアです。クリアボーナス入って1万点入るんですね。で、なので、まあずっと喋りながら僕はやることができます。で、まあメリットとデメリットがまああってですね、メリットを先に言うと、プレッシャーを感じてしまっているとき、例えば自己ベストが出ているときとか、まあ、そういうときはあまりプレッシャーを感じられずに、まあ、しゃべりね、まあ、周りに今知り合いいるときっていうのは限定なんですけども、プレッシャーが多少緩和されるというか、まあ、そういう意味でプラスの効果があって、まあ普段だと結構心臓バクバクしながらね、ラスボスとか戦ったりするんですけども、もうあんまりそういうのがない状態で戦えるので、まあ結構繋がってる時とかはまあよく喋りますね。必要以上に喋ったりはしている部分はまああるので、まあ若干意識してる部分はあるかもしれないですね。で、
逆にデメリットというと、本当喋りに夢中になりすぎてて、お味噌をすることがあります、僕も一回ちょっと自己ベストか、まあ、最近ちょっと壊れてるので出たんですけども、その時にですね、もう何でもないあの球に普通に当たりに行きまして、まあ、それもあの本当凡ミスなんですね。というのはあの敵がちょっと4発出す球をですね、安全地帯ですね、絶対球が当たらない場所にで、あの4発打つの待ってから、あのもう、まあ、あの難を逃れるって感じですよ、形なんですけども、なぜかあの喋りすぎてですね、3回目であのアンチから外れてしまって普通に死ぬという本当あの最悪なことをやっちゃいまして、まあそういうのがあるので、まあどっちとも言えないんですけどもね。よし、見てなさい。ニボスです。まあ弱点むき出しになってるのでそこを当てましょうですね。よし、じゃあメタルキルとか。よっしゃ、弱い。これはほんと弱い。あ、そうだそうだ、ツンデレシューティングの結果発表がね、あのつい最近出たと思われるんですけども、あの1位の方はすごいですね。あの1人だけ桁が違っていて、でなんかあのちょっとあのサイトとかをお持ちの方でして、あのちょっと拝見させていただいたんですけども、101周目まで行って、でそれでボスは黄色で倒してるとか普通に書いてましたね。あの僕ちょっと今まで黄色ちょっとバカにしてたんですけども、ちょっと考え改めないといけないかもしれないですね。